はい、たけし農場です。庭先のね、ナス、普通の線状のナスですね、花が咲かなくなりましたので、これ思いっきり枝詰めちゃいます。で、今年は、抜かずにこのまま越冬させてね、ナスは2年生っていうか多年生植物で、越冬できるということなので、ちょっと今年ね挑戦してみたいと思います。よいしょ、よいしょ、よっ、で枝をね短くしてね、このまま冬を越させるという作戦で、やってみたいと思います。よし、下の方からね、多分来年春先暖かくなると新しい芽が出てくるんじゃないかなと思うんですけどね。よいしょ、よし、よし、よし、あ、切れたかな。よし、切れた。一個なってましたね。もったいなかったな。これどうだろうね。花止まってそうなんだけどね。もう大きくならないよね。まあ下の元気そうな葉っぱは残すんですが、それ以外は取っちゃいましょう。まあこの後まだね、追加で取ることもあるかもしれないんですけどね、とりあえず極力一番最初は残すようにして徐々に取っていきましょう。取ったやつは元に戻せないんでね。うん、これも葉、先の方の花芽元気そうなんで、ここら辺で一回やめときますかね。で、あとは何個かねついてるんで、この次にしたいと思います。はい、じゃあ1回目の枝の撤去ですね。はい、終了になります。よいしょ、はい、栃木のたけし農場です。10月24日にね、まきました。チンゲンサイが芽が出ましたのでね、これから、軽く土を寄せをしたいと思います。早いですね。24日今日29日だから5日ですね。5日で芽が出ました。まあ、ちょうど気候が良くなったんでしょうね。はい、これから軽く土を寄せます。よいしょ。まあ、最高気温が20度ちょっと、最低気温が10度ぐらいなんでね、ちょうどね、暑くなく寒くなくね、ちょうどいい気候になってきました。はい、じゃあこれからね、軽く土寄せします。年中ね、こんな気候だといいんですけどね、なかなかそういうわけにもいきません。今年は、いや、もう9月10月は異常に暑かったからね。
はい、チンゲンサイの土寄せ終了です。お付き合いありがとうございました。曇ってるんですけどね、ちょっと動くとやっぱり汗かきますね。